三木沢の山本由伸排出率の闇に関する話あるみたいですよ もう陰謀論やめて。俺もなんか動画で言ってるけど、そんな真に受けないでもろて。こんなのさすがにやってないって。やるメリットがないもん。いや、メリットはあるかもしれないけど、わざわざそんなことせんでも。儲かってますから、誰々が出ないっていう件数が、その狙ってる歩数が多いだけなの。そんなこと言ったら、俺のパットン事件だってパットンだけ出ない確率いじられてるって言ったら、そういうことじゃん。でもそれってパットンだけを狙ってる人はそんなにいないから問題にならないのであって、みんながじゃあパットン狙ってパットンが出ないだったらそうなりますかって話。それはそうよ。最後の確定がないところをずっと確率勝負するってことは、まあそういうことなんだよね、結局。だって圧縮しても13の5で8でしょ。8分の1をずっと回し続けないといけないからね、いくら一番高い確率だとしても。でそんな1000体とか使った人がじゃあいるんかって話だから、まあこういうゲームはしょうがない。もうなんかつきもんだね。でもね、ずっと言われてるところ、よくあるネタっていうか、プロスピでもあるのは、そのコストが高い選手は出にくくなってる説とかね。どのデータかは知らんけど、どういうデータで言ってるかは知らんけど、体感出づらいからとか。まあ面白いな、時折そういういろんな理論が出てくるのは。